新米受け取ってきました。テンション上がりますよね、新米ってね。よいしょ。一応30キロの袋2ついただいてます。よいしょ。玄米なんでね、精米しないとまだ食えないんですけど、楽しみです。新米精米してきました。早速いただこうと思います。これから炊くんですけどね。炊けるまでの間は青いです。やっはっ。美味しい新米ですよ。去年より1週間ぐらい遅かったですかね、今年はね。でも楽しみですね。新米のお供はですね、タイのお刺身を買ってきました。であとは庭で採れた、ちょっと飽きててしばらく食べてなかったナスと、相変わらず飽きてないプチトマト、あとスーパーで買ってきたたくあんと、これで飲みがてらご飯が炊けるのを待って、2021年度の新米をいただこうかと思います。去年の新米の動画でね、コイン精米所を使ってるところとかも撮ってますんで、もしよかったらそちらも見ていただければ、概要欄とですね、最後の終了画面にリンク貼っておきますんで、もしよかったら、去年のがですね20分ぐらいでちょっと長かったんで、今回はちょっとはしょって、どんぐらいになるか分かんないですけど10分かかんないぐらいの動画に収めたいなと思ったので、精米してるところとかは撮ってません。お箸がない。とりあえずナスですね、お箸取ってきたのにお箸を使わないというのもあれなんですけど、ナスをただ焼いて、プチトマトも相変わらずただ焼いて、火力が弱いですね。ナスの醤油漬け、浅漬けの醤油味ですね。おいしい。弱火。薪はねちょっと火力調整が簡単にはできないので、火の距離で強火弱火にしてます。これはナスを醤油と砂糖で炊いたやつ。
しばらくナス飽きてたんで全然食べなかったんですけど、今日は久しぶりのナスだらけ炊飯の湯気、いい感じですね。美味しそうな音がしてきました。もういいかな。蒸らします。その間に熱燗のお湯を沸かします。じゃんじゃじゃーん。それいいんじゃないですか。あ、ちょっと焦がしてる。ちょっと焦がしたね。いかがでしょうか。おいしそう。よいしょ。おいしそうですね。さすがですね。ご飯新米じゃーん。とりあえず新米だけをいただきます。お、いいですね。ありがたいですね。炊きたて。刺身定食。おいしい。たくあん。おいしい。ああ。刺身も美味しいね、新米と。一膳完食。一粒残ってた。おいしい。おいしいぞ。
チトマト、焼きナス、鯛のお刺身、しそ包み。このしそも庭で採りました。いただきます。チロリ、やかんに入れます。あ、いいです。いい感じです。今ちょっと汗ばんでるぐらいなんですけど、なんですかね、やっぱり季節のせいですかね。熱燗が飲みたくなりますね。今日は9月30日です。ちなみに新米もらったのは、とりあえず冷めちゃうんで、ヤホン。うまい。新米もらったのは、今日じゃないんですよ。一昨日かな、先一昨日ぐらいなんですけどね。さっき喋ったかな。コイン精米所で玄米でもらって、コイン精米所で白米に精米するんですけど、そのコイン精米所、精米機がすぐ近くにはないものですから、ちょっとお預け状態だったんですね。ここ2日だか3日だか4日だかちょっと覚えてないんですけど、何の話だっけ。ちょっと汗かいてて熱燗を飲むとかっていう話をしてた気がするんですけど、忘れちゃった。いただきます。熱燗と新米が美味しいって話でしたよね、多分ね。今回の2021年新米の動画を作るにあたって、去年2020年の新米の動画、新米もらった時の動画を一応チェックしたんですよ。あんまり重ならないようにと思って。で一応メニューも重ならないように努力したんですけどちなみに去年は1週間くらい早かったのに綿入れ着てました。寒かったんですね、ちょうど撮影した時ね。今シーズンも、一応最低気温12度まで下がった日が何日かあったんですけど、もちろん寒い日が当然あったわけですが、今日は火が目の前にあるせいもありますけど、それねえ、熱燗熱め、おいしい。全然脈絡ないんですけど、お刺身はやっぱり買い出しに行った日しか食べれないんですよね。